る描写、という時に、自分は正しく書いたつもり、誰も反論ができない、としても、自由市場経済は正当ではない、わけで。それを正解と思って書いていたら、それは、面白くない。技術が高くてもいまいち受けない、そこにある壁の一つだろう、認識の、間違い。ゲームの魔王はなぜ、弱い勇者をすぐに潰さないのか、強くするまで放置、そんな間抜けなことをするのか。ゲームだから。実際には、そうじゃない場合がある。その時、ありえない。向こうで結構、強力な断言がある。何らかの実体験かもしれない。強者に圧倒され、即座に潰れる零細企業とか。ただその時、矛盾は少しある。それを言う人々は意外と死んでない。憤怒を抱いてか、ともかく、面倒な人々、として、割と存在感を見せたりする。何か、が、彼らを守ってる、現実が。